にちは、赤荻のネットで追説法でございます。30回目の今日はですね、ちょっともう季節外れかもしれませんが、やっぱりね、参院選の総括はちょっとしたいので、ちょっとお話しさせていただきます。ということで、7月 の、 その投票日の当日の夜ですね、私ちょっとすいません、某番組でですね、選挙特番ということで3時間の生放送出てたんですけども、まあ、そこではまあこう10人ぐらいの方とちょろちょろ喋るので、まあ、ちょっと喋り足りなかったなっていうところで、ここでたっぷりお話しさせていただきたいんですけども、まず、まあ、そこの番組でも話したんですけども、まあ、私その結局その、この2個前3個前ぐらいに令和最初の選挙ということで、その選挙期間中に今ちょっとお話ししたとは思うんですけども、そこでどうなることやらということで、投票するとかありませんよねということでお話ししたんですけども、で実はその時点で私は本当に真剣に、どこにでもそうは言っても消去法で選ぶしかないんだって、そのね、この番組でも言いましたけど、どの泥棒が一番盗みが少ないのかということで入りましょうよっていうようなお話をしたと思いますし、私よく社員にも言ってるんですよ。まあ、もちろんその心の自由や思想心情の自由があるので、どこに入れろっていうのはですね、まあ、一回も言ったことないんですが、投票には必ず行けと、そういうふうに言ってるんですね。で、2人 の、 ね、子供たちにも、まあ、もう18歳以上ですから、投票には必ず行けと、で何を書いてもいいけど投票には行けと、このように申し上げてるわけで、 で実際そのどうしようかなって、私本当にですね、当日のギリギリまですごい悩んだんですよ。でまず選挙区と、私東京なんで、東京選挙区どうしようかな、やっぱなんだかんだ言っても自民かなとか言いながら、まあ、それとも全然なんか本当にこうなんか絶対落ちそうだけど面白い人に入れようかなとか、まあ、いろんなこと考えたんですけど、結局当日に私はまあ無効票というか、まあ、ちょっといたずら書きをして無効票を投じっていうね、あ、すいません、なんかそれ結局ね、無効票を投じましたよ。でその何をいたずら書きしたかっていうと、グローバル化共産化反対つって書いて入れたんですよ。でそれちょうどたまたまその投票日、娘と行ったんで、娘が横でカリカリカリって、娘は誰かの名前を書いてたんですけども、で私がなんかもう長々とこうカリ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 書いてるもんですから、ちょっとママ何いたずら書きしてんの、うわやめて恥ずかしいとか言って、もう散々娘に怒られて、もうそういうこともうちゃんと折ってさ、見えないように入れないよとか言って、すごい娘にも怒られながら、行って折ってこうやって無効票を投じたわけなんですけども、やっぱり今回の選挙って結局は与党に入れると結局グローバル化、野党に入れると共産化、結局私はもうどっちも嫌よっていうことで、まあ、本当にねいたずら書きをして、まあ、無効票を投じたっていうことなんですね。まあまあね、そういうことでした。あ、皆さんもね、いろいろ消去法ですとか、ね、どの泥棒が一番盗みが低いかとか、まあ、いろいろお悩みながら入れたと思うんですけども、結構ね、私本当真剣に悩んでそうしました。で比例区はどうしたかっていうと、またちょっとね後半でお話ししようかなと思うんですけども、まずですね、まあそこのそのね、某、討論番組でも申し上げたんですけども、結局その今自民党っていうのはある意味民主党より国を売ってますよね。だからまあ私はね、本当にこう全然こう自民党の政策になんか1ミリもこう親和性がなくてですね、なんなら一番共産党に近いっていうぐらい、実は共産党との方の親和性が高いんですね。でそんなこと言ったらですね、ちょうど討論番組に山岡哲秀さん、私の目の前にいらっしゃって、あ、川さんじゃあステルス共産党ですねとか言われて、いやそうなんですとか言って言ってたんですけども、わ、私本当にね、自分はもしかしたらステルス共産党なのかなって思うぐらい、なんかやっぱりなんて言うんですかね、今のこの格差社会はすごい嫌なんですよね。で結局アベノミクスになって、まあ、株価上がったじゃないか、円安になったじゃないか、経済は良くなったじゃないか、上場企業は最高益出してるじゃないか、いろいろその何ですか、その
就職率も良くなったじゃないかみたいなこと言われるんですけども、実は今言ったことっていうのは本当に上の話なんですよね。だから例えば企業収益良くなったと言ってもですね、やっぱりそれは輸出頼みの大手が円安のによってこうちょっと儲かってるとかですね、そういうようなことなので、我々中小、それ特にグローバル関係ないっていう、その輸出関係ないっていうような中小企業は相変わらず本当全然価格競争って厳しいですし、全然これね、毎回何回も言ってますけども、全然デフレって脱却されてないので、本当に全然アベノミクスで経済が良くなったっていう実感ないんですね。で、例えば就職率が上がったじゃないかとかね、その大学生がみんなパッて就職できるから、十何年か前の、 その就職氷河期の時よりいいじゃないかっていう話もありますけども、でも実はそれって入ったはいいけど、その後ちょっと地獄の三丁目だったりとかですね、あるいはそのずっとその初任給が変わらないわけですよね、この20年間。いや、もしかしたら25年ぐらい変わってないですかね。大体ね、うちもそうなんですけど、高校生18万、大学生22万とかって、これ大体世間の相場だと思うんですが、もう25年ぐらい30年ぐらいずっとこうなんですよ。で、それってじゃあ就職ね、今大学生が、みんな就職90何パーセント就職できるからいいじゃないかって言いますけど、普通20何年も経ったら、例えば初任給って倍ぐらいになってもいいわけですよね、そのインフレ率から考えれば。そしたらば、私だってそのね、アルミの経営やって23年になりますけど、この23年間の中でもし初任給が倍とは言わず 1.5 倍ぐらいになったとしたら、大学生の給料が30万ぐらいになってもおかしくないわけですよ。だけど、うちもそうだし、大手もそうだし、よそさんもそうだし、ずっとこうね、大学生といえば22万ぐらいで初任給なんですよ。で、それでね、全員就職できるからいいじゃないかみたいな、いやいや、なんかじりじりとこうなんか負け越してんじゃないですか、世界の会社に、世界のね、グローバル企業のなんか奴隷とかして日本負け込んでんじゃないですかっていうふうに感じがしてですね。で、そんなような、あと私その場でも申し上げたのが、やっぱり前々回お話したように、パワハラ法案だ、なんとか法案だっていうことで、その会社の中にその二項対立っていう、その対立をこうぶち込みますよね。これは何度もお話ししますけれども、分断して統治せよっていう、そのもう、あれですよ、もう本当にその監視社会っていうような形で言うと、もう文化大革命並みのですね、監視社会が今ね、日本企業に着々とね、こう毒矢をプッとこう放たれてるような感じがあるわけですよ。で、そんなようなズタボロに、されて、その自民党が2012年政権を復活して取って、だからもう7年近く経つわけですよね。でこの6年7年の間に本当にね、ズタボロにされてるわけですよ。だから私は実を言うとですね、これも本当に思想心情の自由だからお許しください。私実はね、自民党が一番嫌いなんですよ。それでどうしてかっていうと、もう本当にね、日本を取り戻すって言って売ってるから嫌いなんですね。共産党は日本を売りますって言ってね、日本を売ってるから、ある意味潔いんですけども、日本を取り戻すって言って日本をこう売っちゃってるっていうのが非常に私は一番残念。そして今回ね、トリックスターかって言われていた、その山本太郎の令和新選組と、N 国についてなんですけども、私が以前にそのお話しした時は、まだその令和新選組って、どういう候補者が出るかっていうのが全部出揃ってなかったわけなんですけども、やっぱりね、色とりどりのね、候補者を出して、でしかもその特定枠っていうところにこう障害者の方を持ってきて、あれはもう本当にこう戦略勝ちというか、当然彼が考えたことではなくて、バックにいらっしゃるね、斉藤正史さんとかが考えたんでしょうけども、で山本太郎さんは次の衆議院選挙を狙ってるんだろうなっていうのはもう見え見えですね。でそしてこれは多分、私も必ず 2% は取るんじゃないかなと思ってたんですが、やっぱり230万票ぐらい取って、2% を超えましたので、国政政党です。で N 国も2% 超えましたので国政政党です。でついでに言うと、社民党も 2% 取ったので国政政党です。もうあっちね、これね、消えてなくなるかなと思って
と思ったんですけどね、なんとか爪一枚を踏ん張っちゃって消えなかったんですが、で皆さんね、このね 2% をね軽く見てはいけないんです。これはねもう本当に重いんです。 2% を超えるか超えないかは本当に重いんです。なので 2% を超えた今の3つね、これはねもう素晴らしいとね、もうブラボーとしか言いようがないです。まあこれはもうあの皮肉で言ってるんですけどね。だって3年前の日本の心党はあのみんなで頑張って、選挙区に10人立てて比例に5人立てて73万票しか取れなくて 2% いかなかったんですよ。で国政政党の要件を失って、でもう政党助成金も入らない、もう何もできないかにもできないということで、もう消えてなくなったわけですから、この 2% っていうのはものすごい大きいんですよ。で彼はその国あの彼はっていうのはその山本太郎なんですが、山本太郎は今後国政政党の代表者としてテレビの討論番組にもう堂々と出てくるわけですよ。で安倍さんに向かって多分ああだのこうだのってね、本当にねあの議員が2人しかいないですけども、まあ、あの国政政党の代表としてもう言いたい放題多分ね言うでしょうね。だから次いつ来るかわからない衆議院選とその3年後の参院選の時はもう山本太郎がこんな鼻高々でで、ね、テレビの討論番組に出る姿が浮かんで私はあーとか思うわけですね。あのまあもうあのね、チャンネルアジアをご覧の皆さんにはもう説明も不要と思いますけれども、まあ、彼こそステルス共産党ですからあの、私はなんちゃってですけどね、彼は本当のステルス共産党ですから、まあ、あのなんていうんですかね、甘い言葉に騙されて、まあ、特にその経済政策とかすごく保守的なことを言ってますので、あの保守の皆さんもねちょっとこうクラクラと騙されてる人も多いんですが、まあ、ぜひステルス共産党ということを踏まえてですね、今後彼の、いろいろ言動を見ていきたいと思います。後半はですねもうちょっといろいろ個人的なことを言いたいと思います。ありがとうございました。